皆さん、こんにちは。多摩市議会議長の飯島文彦です。多摩市議会では通常春と秋に議会報告会、意見交換会を実施しています。しかし、8月の議会運営委員会において、議会として9月定例会においても、引き続き新型コロナウイルス感染症対策を取ることになったことを踏まえ、今回の議会報告も対面開催ではなく、動画配信で行うこととなりました。そのため、今回は9月定例会で昨年度の決算を審査した様子を中心にこちらの動画で報告いたします。詳しい内容については、多摩市議会だより11月5日号、さらに詳細については、12月上旬以降、市内各図書館や議会ウェブサイトでご覧いただける多摩市議会会議録もご参照いただけたらと思います。それではこの後の報告もぜひご覧ください。どうぞ。議会運営委員長の池田恵子です。9月定例会は9月1日から10月4日まで開かれましたが、これまでに引き続き新型コロナウイルス感染症対策として議場内の傍聴席を含めて議席とし、全員が間隔を空けて着席することとしました。9月定例会では24名の議員が一般質問を行い、市長提出議案32件、陳情5件が審議され、前回一致で決定した議案は31件、意見の分かれた議案は1件、意見の分かれた陳情4件、審査未了の陳情は1件でした。定例会中にオミクロン株対応ワクチン接種と高齢者インフルエンザ予防接種の10月開始に間に合わせるため、予算決算特別委員会最終日の9月28日にはまず本会議を開いて関連する補正予算の審議を行い、その直後に予算決算特別委員会を行うといった変則的な対応もありました。また年内に国の非課税世帯への5万円給付を実施できるよう補正予算審議を行うために、本年3回目の臨時会を10月24日に開く予定も決めました。予算決算特別委員長の大野正樹です。今回の決算審査は9月16日から28日までの7日間行われました。初日と4日目から7日目にかけては全委員による全体会、2日目と3日目は1日2つずつの分科会を午前と午後に分けて行いました。今回の決算審査ではコロナ禍以降中断されていた議会の評価を再開することとし、常任委員会を母体とする総務、健康福祉、生活環境、子ども教育の各分科会を設け、それぞれで事業を選定し評価を行い、それらを議会全体の意思として確定し市長に送付することとしました。それぞれの分科会で選定した事業とその評価は次の通りです。総務分科会ではシティセールス推進事業を選定しました。執行率は良好、執行内容は要改善、設定目標は良好、成果指標は要変更、目標達成は良好、継続要否は改善継続という評価でした。健康福祉分科会では健康まちづくり推進事業を選定しました。執行率は良好、執行内容は良好、設定目標は要変更、成果指標は要変更、目標達成は要改善、継続要否は改善継続という評価でした。生活環境分科会では地球温暖化対策事業を選定しました。執行率は低い、執行内容は要改善、設定目標は要変更、成果指標は要変更、目標達成は要改善、継続要否は改善継続という評価でした。子ども教育分科会では教育活動指導員配置事業を選定しました。執行率は低い、
執行内容は要改善、設定目標は要変更、成果指標は良好、目標達成は良好、継続要否は継続という評価でした。予算決算特別副委員長の渡辺真嗣です。今回審査を行った令和3年度多摩市決算の概要についてお伝えいたします。当初予算と第1号補正予算を合わせた額が約642億5900万円でしたが、その後合計で15回の補正予算の編成がなされ、一般会計歳入総額が716億4239万6000円、歳出総額が685億2897万9000円という規模になりました。国民健康保険特別会計の歳入総額は158億2126万9000円、歳出総額が153億2800万2000円、介護保険特別会計の歳入総額は117億272万9000円、歳出総額が111億6550万1000円、後期高齢者医療特別会計の歳入総額は39億3211万8000円、歳出総額が38億9236万5000円、下水道事業会計の決算額は当年度の損益取引に基づく収益的収入及び支出では収入における下水道事業収益の総額が33億9388万4000円、支出における下水道事業費用の総額は28億2420万7000円でした。今回の決算審査について本会議において各会派から示された意見討論は次の通りです。社民の会派を代表しまして意見討論をさせていただきます。投票に行きたくても行けない、行けなくなるかもしれないと不安に思っている高齢者が多摩市にいるとしたら有識問題です。本市の喫緊の課題としてぜひ実態を調査し対策をお願いします。多摩市から35人学級の初年度の2021年度を多摩市版インクルーシブ教育のプロセス構築の元年として前に進めていただきたい。先の9月29日の多摩市教育委員会において学校給食の牛乳に関する陳情が採択されました。この市民からの陳情により牛乳の廃棄量が減少する可能性が出てきました。この教育委員会に出された陳情は市、議会、市民一丸となって環境への取り組みを加速させる種まきがすでに始まっていることを強く認識させていただきました。決算質疑の終わる日になっても正確なカルテが出されていないということが分かりました。ネット社民の会派としましては28日の決算特別委員会の採決では事業カルテの不備が不確かな状況を受け入れてしまい手を挙げたわけですけれども、今一度認定するとはどういうことなのかをこの5日間会派として改めて考え続けました。そして市民に対し責任を持って認定することの意味と重要性を思うと、いまだ決算書と同程度の重要な正確なカルテが出てないにもかかわらず2021年度の決算を認定することは本来であれば今後出てくるであろう正確なカルテを踏まえ認定すべきなのにもかかわらず、どちらも正しいとして認定することは不可能なのではないかという結論に達しました。今回審査してしまったことは事実ですが、それでもネット社民の会派として認定できないことを重ねてお伝えし、不認定の意見討論としたいと思います。新政会を代表し認定の立場で討論させていただきます。半導体をはじめとする物資の不足やガソリン等の高騰などさまざまな影響が噴出し、この状況がいつまで続くのか大変な不安を抱えながらの1年間ではなかったでしょうか。令和3年度も引き続き歳入の減少、歳出の増加など大きな影響を受ける事態が予想されていました。単年度収支は約28億円の黒字となり、健全な財政状況を守る形となりました。
これはコロナ禍にあって市の職員と市民の皆さんが協力して耐え乗り切った1年の実績と言えるのではないでしょうか。引き続き健全な財政状況を保つために企業誘致、インバウンド対策、多摩センター駅北側の開発、東京都市町村総合交付金やふるさと納税などへの取り組みを行っていただくとともに、より良い市民生活を守るため、若者向け住居への支援、コロナ禍の公共工事対策、より良いゴミの収集方法の検討や ICT 教育等への取り組みを進めていただきたいと思います。健全な財政運営ができている今の段階で抱えている課題を一つ一つ解決しながら、より良い多摩市を目指していただきたいと思います。今回の決算資料では、多くの訂正箇所が見受けられました。1年間行政が取り組んだ成果を示す大事なツールですので、今後は行政マンのプライドと誇りを持って作成していただきたいと思います。市長の在任期間が長く、組織に緩みが出てきたのではないかと言われないように、緊張感を持って市政運営に取り組んでいただくよう要望し、認定の討論とさせていただきます。日本共産党多摩市議団を代表して、認定の立場で討論します。日本共産党多摩市議団は、行政の施策は暮らしを守る、ケアに手厚いものになっていたのかという視点で決算審査に臨みました。2021年度実質収支は27億8619万5000円。全体的に見れば多摩市の財政状況は決して危機的なものではありません。生活困窮者自立支援の支給は貸付を借り切ることが条件になっており、自立支援どころか最初から借金を背負わされることになるという制度上の大きな矛盾があります。支援金受給者には貸付金の返済という借金を背負う方たちが相当数いる可能性があります。社会福祉協議会の助成事業での指摘通り、生活保護など給付につなげる仕事に全力で当たっていただきたいと思います。太陽光発電については昨年度まで280件の市の補助で市内の家庭の屋根で1メガワット以上の電力が作り出されています。住宅用総エネルギー省エネルギー機器等導入は重要な事業です。しかし住宅の形態によってまた財政的負担も大きいので、すべての家庭での導入は難しいと思います。新築公共住宅への省エネ化の促進は重要です。東京都などと検討を進めるとともに、住民への啓発も積極的に実施してください。就学援助費についてです。コロナ禍の今こそ基準の見直しを図り、より多くの子どもたちと家庭を支えるべきです。就学援助基準に合わない家庭では給食費の負担も大きなものがあります。せめて第三子からでも無料実施を検討すべきです。約1500万円余りと市も試算しています。ぜひ物価高で生活困窮の声が上がる中、英断してください。公明党を代表し、認定の立場で討論いたします。財政的には新型コロナ感染症対策に関する国庫施設金の交付などにより、歳入決算額は716円と大幅に増加していますが、経常収支比率は 1.8 ポイント改善されており、健全な財政と伺います。さらにはこのコロナ禍、行政も DX が進みました。IT 機器の大幅な導入やさまざまなシステムの改修など、財政的な面でも大きなものとなっています。IT に関し、専門的な人材や部署の拡大などに取り組み、無理無駄のない効率的で効果的なシステムや IT 機器の導入に力を入れるべきです。また、今後の税収の確保についても重要であります。子育て世代、若者世代に魅力ある街づくり、一方では法人による企業進出や設備投資、発展も大事なところです。街の発展は雇用にもつながります。また世界も多摩市民も地球規模での自然災害、その遠因でもある気候変動の問題は多くの方々の関心事でもあります。令和3年度も力を入れたところですが、なお一層の努力と、市民から見ても行政の取り組みが見える、また伝わる事業へと、さらなる備えである防災・減災に対しても同様に力を入れていただきたい。
令和3年度は引き続き新型コロナ感染症の影響により振り回された年となり、その中で人とのつながり、希薄化が顕在化しました。今後そのつながりについての関連事業の強化や市民に寄り添った対応が必要です。フェアな姿勢を代表し認定の立場で意見討論いたします。予算については否決の立場でした。その理由は将来世代に負担を先送りしない視点を重視するとともに、さらに新型コロナウイルス感染症対策を優先し、社会全体の行方を慎重に見極めることが重要であると考えたからでした。さて、ようやくパルテノン玉についてはグランドオープンを迎えることができましたが、こけら落としと位置づけられている催しの状況も決して大盛況と言えません。現状の運営状況を見れば残念ながら市民が気軽に利用し居場所にできるような場になっているとは思えません。市民活動交流センターやふるさと資料館についても目論見通りに利用活用されている現状と言えるでしょうか。今日の異常気象による豪雨災害が起こりうる状況を考えると、側溝の排水機能の整備点検は避けて通ってはいけない課題だと考えます。今回の決算審査にあたり多くの数字の誤りが見つかった点についてです。過去の誤りをそのままにしておくことは問題だと思います。もし全体を見直すことが難しいのであれば、その理由を明らかにするとともに 100% 正確な情報が載った資料はどれでどこに置かれているのかを明らかにしてください。再発防止策が求められていますが、職員の働き方、職場環境の改善も含めて改めて点検をしていただきたいと思います。今だけ自分だけ金だけになっていないかを常に意識することも必要な視点です。総主の会を代表して認定の立場での討論をさせていただきます。新型コロナウイルス感染症の影響下にあっても、市民に身近な基礎自治体として前年度を上回る15回もの補正予算を組み、ワクチン接種や自宅療養者への支援物資、相談窓口の設置、子ども食堂等事業者への支援、子育て世帯や住民税非課税世帯への臨時特別給付金や市内経済活性化のためのキャッシュレス決済ポイント還元事業、出店等促進支援金など、いち早い対応で市民の生活への不安を払拭し安心を与える取り組みであったと高く評価いたします。市民に身近な基礎自治体として誰一人取り残さない取り組みを行い、市民が期待するニーズを的確に把握し最小の経費で最大の効果を上げられるという行財政運営の基本原則に基づき、安定した市民サービスの提供が図られるよう期待いたします。市政会として認定の立場で討論いたします。この先もさらに市民の命と健康を守ることを第一に、危機管理体制を徹底強化しながら有事にも柔軟に対応できる組織運営を望みます。今後も大型の地方債の発行や基金の取り崩しは避けては通れません。この先もよくよく優先順位を見極めるとともに、さらなる構造改革を進めていただくことを要望します。少子化対策についてです。積極的に政府と関わりながら、より具体的に施策を前に進め、出生率ワーストの町からの脱皮を図っていただきたいと思います。予算決算特別委員会では全会一致で全ての会計決算について認定されましたが、後日行われた9月定例会最終本会議での採決時においては、一般会計決算認定については賛成多数、その他の会計決算については全会一致で認定という結果となりました。9月定例会最終本会議終了後、政府議長と予算決算特別政府委員長とで市側へ今回行った議会の評価の提出と決算事務事業報告書に多数の誤りが見つかった事態に対する申し入れを行いました。この申し入れに対し市側からは、まずは原因究明を徹底し合わせて対応の方針を検討していること
進捗状況についてなるべく早い時期に報告するという話があったこともご報告いたします。副次長の橋本由美子です。以上で今回の議会報告とさせていただきます。私たちの任期はこのあと12月と3月の2回の定例会を残すのみとなりましたが、今後も多摩市議会へのご注目をお願いいたします。皆様からの議会へのご意見ご提案をお待ちしております。ご視聴どうもありがとうございました。